ざやっていきましょうか。バイオハザード4。ぜひね、チャンネル登録ボタン、グッドボタン押して、ごゆっくりお楽しみください。入場。というわけで、今回はね、まずはね、もうすぐに手に入るだろう宝物探しからやっていきましょうということですね。くるっと。はい。まあ、今回、早速、修羅場から始まるところなんですけど、多分ね、最修羅場はここ。で、次の修羅場は、さらにね、次のところなんですけど、これがね、毎回ね、もうね、どうやったらいいんだったっけって、もうちょっと思い出せないんですよね、トゥーンと。あ、もうこれでクリアなんじゃないか。違う。こいつは、違う。まあ、これでいっか。で、くるっと。んで、上か。で、こい、間違えたな。間違い。これはこれでいいよ。で、こいつを真ん中に持ってきといて、で、違うね。こっちだね。で、こう、あ、違う、間違えたな。こっちじゃなくて、こいつを、こうしといて、あれ？あ、違う。また間違えてんじゃん。間違えてるわ。こい。で、ほい。ほい。で、あ、上と下がくっつしまったな。違うんだよな。こうなんだよな。で、ほい。ほい。んで、こいつを真ん中に持ってきておいてからの、言葉が出てこなくなってきている。で、ほい。オッケー。で、ほい。で、ほい。ほい。よし。いけた。オッケー。これで、ガチャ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 。これ結構高いんだったっけ？安いんだっけ？覚えてないな。ね、前回パートでね、バイオを愛する男とかって偉そうなこと言ってたけどね、全然もう覚えてないっていう時点でね、もう、愛する心があるのかどうかもちょっと疑わしい感じになっちゃってるけど。まあ、ちゅうことで、今回、この回復薬だけでいけるかっていうところなんですね。まあ、とりあえず、一発目、挑んでみます。奴に挑んでみて、ナイフだけでね、ダメだって判断したら、もうハンドガンを使わせていただきます。ということで、今回どんな修羅場になるだろうかっていうところですけど、まあ、まあ、ゲームだから、なんとかなるよ。クリアできない設計になってないと思う。これが現実世界だったら俺は諦める。オープン。横丁。歌舞伎横丁。そんなのあったっけ？歌舞伎町一番街とかね。さあ、ここに入っていかせ、あ、行けんのかい？あれ、先に入れんのここ。あ、先に入れたんだ。知らなかった。あ、出た瞬間だね。おー。これ誰が閉めたかは、こいつが仕業なんだけどさ、できた後にさ、誰が開けたんだっていう話だよね。シャカリキー、シャカリキー、頑張って、お出迎え。さあ、今日もそんなに喉の調子が、僕がなんかもう、実況やっててずっと喉の調子が悪いって言ってるよね。うん、なんかもうね、半年くらいずっと喉の調子が悪い。出てきましたね。さあ、こいつどうなるかな、どうかな。デカブツ、デカブツおいで、デカブツ、デカブツ。で、どうしたらいい？攻撃をやられた。ほい、オッケーで、ほい。よし、3発。ほい、オッケー、ほい、2発。ほい、あー、なるほどね。これで繰り返しでいけるんじゃないかな、なんだろう、こいつ。あぶれ、食らった？食らってない。よし。くるくる回って。そう。はい、アキレス腱。よし。あ、いて。あー、くそ、ここにやろう。ほい。振り返って、ほい。あれ、当たってないね。あ、いて、ブラ。ほい。膝治療。オトジャさんの技を爆発大キック。くっそー。てかもう俺の会社の周りなんだっけ、キャンプファイヤーじゃないや、あれやってる人多すぎるんですよね。おー、そんな危ないこと。足、今のうち、大キック、レオンアウト。ほい、ちょっと待って、回復しよう。ここまでちゃんとこう、いって、予測が上手ですね。
ブラックバース。おお、急にゲップ、急なゲップ、急なゲップ。いってしまう、なんだ、あ、なんか出てきた、レイビュー。いってー、連続攻撃。あ、ああやって切り刻んした方が、もしかしたらあれなのかな。いってー、やっぱり強いな。あー、攻撃モーションになるまでやっぱちょっと我慢した方がいいかもしれないに、ね、やっちまったな。で、卵はないね。ほい。ほい。ほい。よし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 。なんか。ほいほい。首潰し。あ、嘘、今の食らうのラリアット、ラリアットじゃないの、なんだってこれ、なんか衝撃や。アーマーがやら、あ、ちょっと待って、次、食らったら終わる。ああ、よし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 あいつあの時のって、いやあいつあの時のって言って そっち 見さらしてるけど大丈夫大丈夫。ほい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 、まはい、ワン行ってワン行ってワン行って、そうワン行ってワン行ってワン行ってワン、そう手伝ってくれてる、ありがとうありがとうありがとう。でもなぜかあの俺に来るような感じであの誘導されてるけど大丈夫か大丈夫か大丈夫か。ほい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 、惜しい。ケツ。あしゃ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 。いいね。膝。お手手。熱いね、こっち来た。アーマーが潰された。んやろ。やばい。ほい、オッケー。くぐり抜けて。ほい。おまた。おい、また出てきたのか。また出てきたのね。ボンボン。ガブー。あー。そうね、俺さっきから左のアキレス腱ばっかやってるからな、右のアキレス腱もやってくんないかな。うん、あー、せっかくの綺麗な体がこいつこの野郎よくもやりやがったな。ふっ、いけ。よし、オッケー。崩れ倒れているうちに、ほい、頭。いやそんな罠が待ち受けていたとは。ふぉー。さあ、これワンちゃん行ってくれる？お、やべ、あ、ちょっと待って、あーくっ、逃げ切ればよかった。あ、よしほっ、これでもう終わっただろ、これで終わりだよ。3、4、5、6、7、8、9、10、11、くるっと、まだ、あ、全然まだだね。仕方ない、仕方あるめ、食うか。全部回復しないんだよな今回ね。ほい、よし、オッケー。ほい、ヒットアンダーウェイ。あいてー、あ、届くのかよ、全然アウェイできてない。やばい、お怒り。あ、ちょ、え、イワンコフ。ほ。よし、食う。おでっく、全部食う。うーしょー。あいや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 いの歌、ついよくの旅。よし。当たってる。くるくる。よし。いいね。あれ？なんかすごい急に攻撃がすかすようになってきたぞ。あ、いいね。どうせならそのあの、は、入らなさそうな一物に向かってやっていきたいけど。ほい。あ、いい感じ。あ、よし、勝った。来たー。俺の勝ち。ありとあらゆる回復アイテムを犠牲にして俺が勝った。うなだれてるね。20発くらいした後なのかな。ぐにゅんってなってるけど。よし、教会に急ごう。さーて、いた、この子かわいいよね。いい家、ありがとう。本当にありがとう。ね。いや、ほんと、あればさ、ちょっとぜひ、あの、残ってるブラックバスとかでも与えたかったんだけど、ね、残念ながらね、回復薬がね、1個しかないっていう、もう、終わったんですよ、俺も。ちょっと待って、この先戻りたいんだけど、戻る前に、
ちょっとアーマーはちゃんと修理してから行かないと大変なことになるから、そう、最初にね、アシュリーちゃんと合流した後のブラックバス、ブラックバスに、アシュリーちゃんと合流した後の武器商人と会うのに、そう。いやー、何マジかでらこれ始欲めよう。しい。今一番必要なやつなんだよな、オッケー。最いい後にえ。進む前にできそうるなだんだけよ行動。な。持てるだけの救急スプレーを持っていきたい。本当に。バカらしい。そうだろ？いや、本当そう思うよね。さあ、で、帰り道もね、大変なやつがいるんですよ。あいつ始末できっかな。キーアイテムは、銀トークン2つか。くそ、無理だな。まだいるかな？あ、いるね。いや、これちょっと可愛いよな、この子ね。うん。番犬にふさわしいよね。で、こっちで、ああ、これ壊してあるね。OK。よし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 。なんとか、もう、本当に、回復薬あんだけ使っちゃったからどうしようかなと思ったけど、もうなんか倒しちゃったからもうそれでいいやっていうね。まあ、一発クリアできたらもう、それはそれでね。うん。まあ、次の村長戦までにね、どこまで回復薬を貯めることができるかなんだけど、まあ、一個心配なのは、誰だっけ？なんとか姉妹なんだよ。なんとか姉妹。うん、阿佐ヶ谷姉妹じゃないんですよね。阿佐ヶ谷姉妹、阿佐ヶ谷姉妹ほどのね、なんか、美しさはないからね。残念ながらね。で、これって実は、こっちから行ったら、あはー、ムービーになっちゃうから無理でしたー。グイーさあ、相手してやろうじゃねえか。あ、逃げんのかよ、逃げんのかよ。ほら。甘い、甘い、甘い、あれ。体力たっけえな、やっぱ。規制体制、あ、いたいたいた、これ、これ、これ。逃がさん、あれどこ行った、どこ行った、どこ行った、いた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 。危ねえ、あ、刺された。うわ、ちょ、お座り、伏せ、待て。行った、ピクピクしたな。行った、よし。こっち、あ、まだ行けないんだ。へえ。まあいいや。ということで、これ、よくわかんない。どうなってるかわかんないけど、とりあえず、くるくる回って開けていく仕組みです。くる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 く
果たして生き延びることができるのだろうか。オープンセサミットで、アシュリー・グラハム。あ、なんかサブマシンガンの弾が手に入った。チチン、オープン、アウダイアオその発音でいくんだったらブルーダイアオって言うべきだよね。で、バルト、ナルトの主人公。ナルトの主人公おかしいな。ナルトの息子。開けます。あ、じゃあ、ここまで来たら、一旦、ちょっと、すいません。アシエちゃんごめんね。開けます。で、開けたらいたらどうしようってね。ここワンちゃんが一匹だけっていうところが、ちょっと良心的だよね。ちょっとだけね。よし、じゃあこっち行こう。開けてくるくるクリッとクリクリしちゃうよ。イエローダイヤモンドで、こっち戻っていけしょうもんず。オッケーで、重い切り開けちゃいます。さて、開けてんで、違う、んこれどうするんだっけ。こうかんで、これね、なんとなくなんだよな、覚えてんの。違う、こうか。で、緑は、こう。で、赤枠は、あ、逆回しした方が早かった。よし、オッケー。これはまだ楽だね。あの、村長の家のあれに比べるとね。一瞬なんか仮面がパッてなったけど、うん。振り返るタイミングがあれだった。よし。じゃあ、登ろう。登ろうか、登ろうよ。なんでこんなところに骨がボンボン吹いている。吹いている？落ちている。さあ、こっから眺めてたら誰かいるかなと思ったらいないんだよな。もう携帯がほんと昔だよね。よし！じゃ！どんな格好で待ち受けてるのか、やべ、あの、見たことある格好ですよ。やっぱりね、なんだかんだでね、この格好が一番エロいよねって思うんですよね。あの、いろいろなコスチュームよりも。これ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 、そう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 。ね、お互いにね、あの、暗闇なのに間違えたアイテムを装着しているっていうところは、まあ、否めないんですけど、いやー、エロい。さあ、今からこの狭い部屋で、
やることやりましょうか、お嬢はん。あれ、今なんか星となんか月がついてなかった、今。泣けるぜ。泣けるぜって言ってるけど、本当は言いたい言葉はめんどくせだろ。一人じゃ危険だ。原作よりもでっけえおっぱいだもんな。ということで、まあ、次回からね、エロパートが待っているということで、お楽しみいただけたらなというふうに思いやすい。さあ、こいつら全焼きにするか、それと無視して、うえ。変なおじさんが頭の中に語りかけてくる。迷い子が逃げる。お目目いっちゃってる女子。お目目いっちゃってる、お目目いっちゃってる系女子やね。オッケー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 。まあ、なんとか、はい。回復薬をボコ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 使い切ったっていうところあるんですけど、無事クリアすることができても何よりっていうところですね。はい。じゃあね。最後まで動画ご視聴いただきまして、どうもありがとうございました。ぜひね、チャンネル登録ボタン、グッドボタンを押してね、明日もお楽しみいただけたら幸いでございます。ではまた次回パートでお会いいたしましょう。お疲れ様でした。さよなら。バイバイ。